トモキ、ユージ、ピロンピロン下里、はい、逮捕でよろしくお願いします。お願いします。さあ、暑くなってくる時期ということで、本日は沖縄であった怖い話、よろしくお願いします。まあ、沖縄の怖い話というかね、我々がちょっと怖い話をしていこうかなというホラー会でございます。聞いた体験した話を、今回はね、一人ずつそれぞれ聞いていこうかなと思っておりますので、話し手の方は真ん中の方に来ています。今回はピロンピロン下里さんでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい。いいですか。はい、じゃあもう早速お願いします。僕、まあ、バーの経営をしていまして、はい、で、まあ、経営者の先輩とかも、まあ、つながりがあるんですけども、とあるこの居酒屋のオーナーさん Y さんがいまして、このまあ先輩がこう、まあ、当時付き合ってた彼女、今の嫁さんなんですけど、はい、そのまあ結婚する前にこうドライブデートをしていたと。で、沖縄県のこう中部北部ぐらいまで行ってる時に、あ、こうやってこの車で移動できる離島があるんだみたいな、離島にこう車で行けるんだみたいな、橋がつながってて、で、ここの島なんていう島なんだろうねみたいな感じで普通にも入っていってドライブしてて、で、ちょっとここから写真を皆様に見せていきたいんですけど、もう最初こんな感じの写真です。おぉ、綺麗な、めちゃくちゃ綺麗な、めちゃくちゃ綺麗な、美しい、はい、もうこんなと、こんな離島に車で行けるんかいという、はいはいはい、で、まあ、車も置いて歩いてたら、なんか洞窟みたいなところがあって、そこで結構なんかいろんな方がお祈りしていると、壁に向かって、はいはいはい、まあ、沖縄に霊媒師のユタというものがいますので、はい、で、まあ、こう普通に洞窟写真を撮ってるわけですよ、こうやってバーって拝みするとこみたいな方がいたりとかするとこはいっぱいありますからね、そう、で、そしたらこの、まあ、お祈りしてる人たちを撮らせてくださいと写真お願いして、いいですよっていうふうに言ってもらえたので写真を撮りましたと、こうやってバーッと、おこんな感じで、はい、撮りましたと、本当に実際にね、そう、実際にこうお祈りしてる姿とかを撮らせてもらって、こうやって女性の方々が、はい、もう基本ここにはこの、まあ、年配の方とか、うん、まあ言っても40代ぐらいの女性の方とかがいたと、はい、で、これをまあ写真を撮ってて、いろいろ撮らせてください、 お祈りしてる姿撮らせてくださいって言って撮ってて、で、お家に帰ってきて 1,2 週間後ぐらいにこう2人でこうあの時の思い出の写真を漁っていたと、携帯で、で、やってる時にあれと、こんなところに子供いたっけみたいな、え、いやいやいや、お祈りしてる人たちみんな年配の方とか、言っても40代ぐらいの人たちで、子供がいたら気づくって、ね、でもここに子供写ってるよってなって、で、ちょっとその写真を見せたいんですけども、これ普通にお祈りしてる姿、おばあちゃんが、はい、これお祈りしてる姿ですよ、はい、はい、これ今ちょっと、あ、びっくりした、あ、そういうことね、はい、こう、これをもうちょっと引きにするんで、これ見といてくださいね、この画面右下見ててほしいです。え、これを引きにしたらここに女の子が出てくるんです。うわぁ、この時代背景も完全におかしいんですけど、この子供のもう完全にこの時代の子じゃないなっていう、もう格好とかがもう50年前60年前ぐらいの時の子供、もちろんこの先輩たち、あの、なんか携帯とかも疎いんで、あの、加工とかもできる人たちじゃないんです、2人とも。で、映ってて、これやばって、ね、がっつり映ってるじゃん、で、俺も泣きそうだもん、俺で、これをこの、まあ、神社だったかな、持ってってお祓いしてもらおうと思って持ってったら、いや、これはあの、映ってしまってはいるけど悪い例ではないですよ、ということで、うん、本当にとっても、この子はとってもいい子で悪いこと一切しないし、たまたま映ってしまっただけなんで気にしないでいいですよ、このお祓いもしなくていいですよって言われて、あ、わかりましたって終わったっていう。ただ、まあ内容的には怖くはないんですけれども、うん、がっつり映ってしまってるんで、これはすごい、これはもう
そう、だからたまたま映っちゃっただけで問題はないですよっていう。だから、わーかった昔はなんか、携帯のカメラとかでは心霊写真撮れませんよって言われてたはずだけど、もうここ最近結構やっぱこうやって出てくるよね。まあユタがねこうやってお祈りしてる場所だったから幽霊も集まりやすかったとか映りやすかったんじゃないかなという。やっぱねそういう人じゃない人とかが来たから珍しいなってこの子も見に来てたんですよね。そうで、あと1枚写真があって、僕がこれ先輩から教わった、この Y 先輩から、はい、教わったらさっきの子供が写ってるっていう写真で、はい、でこれ次のこの写真、これにも実は僕も写ってるの見つけてしまって、先輩はこれ気づいてなかったんですけど、この右下にまたアップするんですけど、これ角度見にくいんですけど女性が上向いてるの分かります？これも嫁さんとかではないんですよ。あ、角度的に言ったら、うわこうやって、ここ、こっちだ。そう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 、うわで、これがもし嫁さんだったら僕分かるんですけど、あ、嫁さんじゃないってなって、で、これも先輩気づいてなかったけど、これも一応多分そうだなっていう。何それ、なんでこの人だけこっちの上見てるんだろうっていうのも気になりますし。で、この先輩たちがすごいのが、まあこの経営してる方なので、いろんな店舗を見て回ると。で、その時沖縄市に行ってちょっといろんなお店見て勉強しましょうみたいな、で、看板とか外の外観の作りとかどうなってるんだろうみたいなのをこう勉強しに行ったと。そしたらその時にも、ごめんピロンピロン、また映ってたって、やばいの映ってたから見てほしいお客さんで映ってる人はちょっとモザイクで隠してもらえたらと思うんですけど、ここにもがっつり映ってるんですよ。これわかります？アップにしますよ、じゃあ。はい、アップにしたら映ってるないいよ、僕が一人で沖縄市で飲んでるんだから映ってるのキャーじゃないよ先輩はこの時気づかなかったって、お家帰って見てから気づいたって、ああってなったピロンピロン言うつってピロンピロンがベロベロの提灯の下にということで以上でございます。はい、ありがとうございます。というわけで、よかったなと思った方は、チャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いいたします。それではまた次の夜にお会いしましょう。次回タイムコリ、僕中学校の時の同級生にユタがいまして、隣のクラスでめちゃくちゃなんか異変が起きてるんです。なんか女子がすごい泣き出して、で、そのユタの子がもういつもね、学校に普段からいる子ではなかったわけ。その日たまたまいるっつって、もう速攻で呼んで。